皆さんこんにちは、ボンドチャンネル土井パフォーマンスです。今回はボンドショップ大阪でカスタマイズさせていただいた車を紹介したいと思います。紹介してくれるのはいつもの岡くんです。岡です、よろしくお願いします。お願いします。今回紹介する車がこちら、はい、フェラーリ F8、はい、もう安定のかっこよさ、はい、もう間違いないです。そしてこれからカスタマイズ内容もご紹介させていただきますけれども、はい、もう王道のかっこよさというか、はい、お客様からのオーダーが、うん、負けんやつ負けんやつ作っといて、はい、で負けんやつっていうとなんかちょっとトリッキーなことをして、はい、こう目を引いたりとか、はい、気を引いたりすることに走りそうですけども、はい、今回本当になんかもう誰がどう見ても、はい、うん、かっこいいよねこれはっていう、そう、もう間違いない仕様なんですけど、このベース車がカーボンのオプション全部入ってるんですよ。そこまずベースがね、はい、めっちゃかっこいいですよ。ベースが全部カーボン入ってるんで、じゃあこのスタイルを崩さないようにってなるとやっぱりこう王道かなと、はい、あとボディカラー黒っていうのがいいと思うんです、はい、もう悪そうな、うん、はい、やっぱり白とか赤とかが圧倒的な中、はい、まあ、黒いフェラーリもまあ少なくはないですけども、うん、はい、まあ、そんな中黒で、はい、さらにカーボンパーツがほぼ全部入ってるという、はい、もう純正オプションは全部入ってて、まあ足りないというかちょっとここ欲しいなっていうところだけを足させてもらいます。なるほど、はい、でこのバンパーのここも、はい、当然カーボンになってます。はい、ここは純正オプション で、はい、この下も純正オプション、ここも入ってます。ここ、はい、これノビテック、これがノビテックが、はい、これいいね。そう、これいや最初僕そのパーツの存在を知らなかったんですけど、しのちゃんがつけてて、でしのちゃんつけた車、え、これ何かっこええやんってなってつけました。でこれまた黒だから、はい、こう一体感もありつつ、はい、ここがちゃんとアクセントになってますけど、これ違うボディカラーの車につけたら、はい、もっとこうバチンってこう、そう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 、カーボンパーツが目立ったりして、なんかバッキバキに、でもその感じも好きなんですけど、もうあえて今回、あ、ここも変わってんだぐらいな、まあまあ知らん人が見ると正直純正オプションっぽい、うんうん、なんかそんな仕様がいいな、そのぐらいのさりげなさでついてると、はい、そうです。あとはここも、はい、ここはオプションで、ここもオプション、豪華っすね、はい、ここもオプションで、でボンネットのここね、ここ、はい、これが、はい、ここはカーボンないんですよ、うんうん、で、オプションじゃなければマットブラック、うん、でオプションでボディ同色になってます。あ、そうなんだ。ここが、はい、じゃあこれも同色オプションのやつ、同色オプションです、なってる、はい、いいね。そうなんですよ、このなんか普通っぽいんですけど実はオプションっていうのがいいなと。やっぱり素地パーツがなくなると高級感も出るんで、はい、そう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 。あと個人的にはフェラーリも走りのオプションじゃなくてカーボンパーツが基本オプション多いんで、はいはいはい、まあ、ついてればついてるだけいいなと思います、ね、はいはい、そうですね、なしでも全然個人的にはかっこいいし、はい、いいかなと思うんですけど、やっぱりついてるとその豪華さと、はい、そうかっこいい、その辺はかなりいいのかなと、はい、そしてあとは足元、はい、やってまいりました、はい、AL13 のそうです、カーボンホイール、カーボンホイールです、はい、はい、まあ、リムがダイマグの、はいはい、ダイマグのこのシール、はい、ステッカー、はい、前 SVJ の時これ白だったんですよ、ロゴが、うんうんうん、で白嫌だなって、あの SVJ 後でオレンジ取り寄せて貼ったんですよ。 あ、そうなんだ、はい、へー、なんかなんで突然白やねんと思って貼り替えたんですけど、なるほど、今回まあ黒がいいなって思ってたら黒が来ました。なるほど。貼ってありました。じゃあこの辺なんかもいろいろ、はい、そうそうそうなんですよ。で今回はい、ディスクは、はい、もう極力色を入れない、うん、はい、なんか結構奥はこの色好きなんですけど、まあまあちょっとカーボンっぽい感じの、うん、はい、カーボンパーツとの相性のいい、そうですね、ブラッシュドグロススモーク、はい、でセンターキャップの内側はもちろんカーボン、だからホイールだけで1本90万ぐらいしました。まあ価格これプライス出てますんで、まあ興味のある方見ていただけるといいですけど、今ちょっと、はい、あれ円安の関係でもうちょっと上がってます、はいはい、前後する場合がありますね、はい、当然輸入パーツなんで、そうですね、輸入パーツなんで、はい、ホームページの方にプライスリストありますので見ていただけるといいと思うんですけど、はい、なんと1本90万円ということで、はい、ちょっと大体90万円って言ったら4本、まあ、どんなに高いホイールかでも、はい、大体買える感覚、まあ、アメタンでなければ そうですね、はい、それが1本90万円ということで、はい、ちょっとさすがに引きました、見積もり作って
いやーってなります。もうハイパーカーとか、はい、あとポルシェのマグタンかなんかだと1本200万とかありましたけど、はいはい、あーそうですね、 GT2RS とか、はい、もうなんと1本90万円です。でもやっぱり軽いです、はい、それはあのレース経験のある人がこのホイール履いた車乗って言ってましたけども、全然あの車 の、 そのステアリングに戻ってくる感じとか、はい、ブレーキ踏んだ時の感覚とは全然違うって、はい、そのぐらい分かるぐらいホイールが軽い、はい、まあ、あと車がそれを返ってくる車だから、よりその軽さが感じられる、あダイレクトに分かる、そうそうそう、はい、そのぐらいの感じだった、はい、そして細かいところ見ていくと、このピアスボルトが2個置きに、はい、そうです、あのハーフにして、まあ、色もグロスブラックにしてもう極力抑える。でもなんかなしやとちょっとすっきりしすぎるかなと思って、うんうんうん、かといって全部出てるとこう賑やかな感じするんで、マメタンだとこう割とメニューでこう1個飛ばしとか2個飛ばしできるホイールデザイン、はい、メーカーなんかもあるんで、まあ、その辺なんかも踏まえて選んでいただけるとよりいいのかなと、はい、であとは大マグ大マグって言っても詳しくない方もおそらく多くいらっしゃると思うんで、はいはい、軽く説明させていただくと、もともとレーシングホイール、はい、マグネシウムホイールを供給してたメーカーなんですよね、はい、だからマグなんですよね、うん、はい、で最近だとなんか二輪のカーボンホイールなんかも非常に有名で、ほうほう、まあ、二輪バイク興味ある方なんかだと、はい、あ知ってる知ってるって方も多いと思う、それがついに車用も供給、はい、でこれハイパーカーなんかにも純正で供給してたりとか、あそうですね、はい、で、今こう社外のホイールメーカーに供給を始めて、うん、はい、何社か、そうですね、結構いろんなメーカーがあのダイマグのリムに自社のディスクっていう組み合わせで、カーボンのリム強度的に大丈夫なのって思う方もいらっしゃると思うんですけど、はい、もうレーシング直系から来てるやつなんで、そうですね、まあ、基本的にはまあ合成だったりも全く問題ないと、はい、問題ないです。ただ修理ができないと、そうガリったら交換です。そうなんですよね、だからその辺だけ、はい修理はできません、はいはい、なんでちょっと修理だけできないんで、まあ、その辺だけご承知いただいて、そうですね、はい、まあ、ただその分の軽さもそうですし、はい、特別感もあるホイールなんで、はい、まあ、ちょっとこれは本当にちょっとステータスというか、はい、タイヤ入れると本当に3桁いく、はい、とんでもないホイールですけども、はい、こちらが装着されてます、はい、あとタイヤも今回こだわりのタイヤということで、そうです、あの新作のコンチネンタルスポーツコンタクト7、はい、7なんですね、はい、あの僕メカニックやってた時は、はい、5が出たって言って、はい、あのおーって感じだったんですけどそう5が出て 5P が出て、うん、6が出て7です、ついに7なんですね、はい、でこれがまだ日本であんまり流通してない、そうまだそんなに入ってきてないのか、フェラーリのこの辺のタイヤがあのもう全然品薄、はあはい、全くなくて、うんうん、でちょっとまあ今回は、ね、そこもこだわりたかったんで、はい、ちょっと取り寄せさせていただいて、タイヤめちゃくちゃ重要、タイヤ重要です、すっげえいいホイール入れててもタイヤがあこれ使ってんのってなったらもう車の雰囲気がちょっとね変わっちゃうんですよ。あとタイヤによってこのリムガードありなし、はい、このサイドボールのデザインもそうだし、ね、ここトレッドのデザインも全然違う、はい、そう、あとは厳密に言うと太さも実寸は全然、そうそうそう、だからこれも組んでみて思ったのが6とまた違うんですよ、うん、同じコンチネンタルでも6と7でいざ組んでみたらこう引っ張り具合だったりとか実際の太さだったりも結構違うんで、その辺は経験値の多い大阪店にお任せいただければベストなご提案できると思いますし、ぜひぜひ、はい、まあ、セブンはかなりこうちょっとこの辺が丸くなってて、そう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 、当たりにくいっていうのもあるのかなと、はい、結構488とかでもスウェーデンレスってやっぱ当たるんですよ、ね、ああなるほどなるほど、で車高にもよるですけど、そうそうそう、 F8 も、ね、まあ、ちょっと当たるんですけど、この子当たらないです、あそうなんだ、はい、うまいことかわしてます、うん、はい、であとは、まあ、このコンチセブンに限らず、はい、スーパーカー車外ホイール履きたいっていう方は、はい、タイヤが割とどのメーカーも品薄っていうことで、はい、タイヤの確保を早めに、そうですね、もうアメタンオーダーいただいて、やっぱりアメタンも今、ね、遅くなってて3ヶ月4ヶ月5ヶ月半年1年とかありますけど、意外とホイールとタイヤ同時に頼んでホイールの方が先に来るとか最近多いです、だからもうタイヤだけは変える予定があるんであれば先に頼んでやるっていうのも、そうですね、はい、もしくはもうホイールを頼んだらもうすぐタイヤ頼む、そうですね、の方がいいかなと、まあ、そんな風に利用していただくといいんじゃないですか、はい、あとは車の紹介の続きに行くとカーボンパーツはサイドスカートも、はい、サイドスカートは純正で、ここ、はい、ここでもカーボンだよね、あそう、ここが純正で、はい、この前と、はい、そう前ここからで後ろまでカーボンなんですよ、はい、これ贅沢だよね、これ贅沢です、ほぼ見えないじゃん、そうなんですよ、ここは見えるんですけど後ろは飛び石めっちゃ当たる部分がカーボンなんですよ、はい、だからこれプロテクション貼ってます、下回りに、
はい、まあ、カーボンパーツ修理ができないんで、まあ、その辺もガードしていただくというの。そうです、はいはい、でこれは昔からあるノビテックの、うんうんうんはい、これはもうあの僕めっちゃ好きなんでマストでつけました。なるほど、はい、ちょっとアクセントに。そう、あのミラーごと変えて塗り分けももちろんありなんですけど、なんかこうあの貼るだけって言ったらあれなんですけど、貼るだけで結構イメージ変わるんで、これはおすすめです。でも基本的にノビテックのパーツクオリティも、そうですね、クオリティもいいですし、ちゃんとあのフェラーリやったら平織り、はい、ランボやったら綾織りって折り目も合わせれるんで、はい、そんなパーツもついてます、はい、そして当然ここも、はい、ここは純正で、ここはノビテックです。あ、そこノビテックなんだ、はい、ここノビテック、これあのノブごと変わるんで、はい、これ貼るだけじゃなくて、うん、バラしてこれごと交換です。なるほど、はい、で折り目もほぼ揃ってる、はい、折り目も合わせてます。でこの折り目の大きさもかなり近い、そう結構近いんで、本当にあの分からんぐらいな純正オプションかなって、うん、はい、純正だとないんだよね、設定がないです。はい、なんでその辺カーボンパーツ足したい方は、はい、ぜひ伸びていくと、あります、はいはい、そして後ろも、後ろは少しコンケーブがきついのかな、はい、そうですね、後ろの方が、はい、ちょっとコンケーブきつくて、まあ J 数も太いですし、はい、あとコンケーブきつく取るとこのインナーもよく見えるようになるので、はい、そうですね、だからこうやって見るとインナーもちゃんとカーボンリムなんだっていうのが、まあ、インナーというかちゃんとカーボンリムなんだっていうのが分かると思います、はい、まあ、2ピースですからこれも、はい、そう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 、アウターリムディスクだけ、アウターとインナーが一緒、はい、一体ですけれども、はいはい、その辺なんかも見栄えがかなりするかなと、はい、そうです。そしてあとは後ろに回っていくと、はい、後ろのこのリアのディフューザーも、はい、しっかりディフューザーも純正オプションで、これはノビテックです。あ、これノビテックなんだね、はい、いやちょっと悩んだんですよ、うん、このあの立ち上がるウイングタイプにするか、うんうんうん、トランクスポイラーにするか思ったんですけど、なんか今回の仕様だったらこっちの方が似合うかなと思って。でこれもさりげないんで、本当に詳しい方でなければ、はい、あ、これ純正でトランクスポイラーそうあるんですかみたいな、リアスポイラーあるんですかみたいな、はい、このぐらいのさりげなさ、はい、これノビテックやっぱりいいですね。そうですね、そのあたりがそういうウイングタイプもあるし、こういうちょっとシンプルなスポイラータイプもある。さすがチューナーノビテック、はい、そしてやってまいりました、はい、マフラーの方はアクラポプリッチでございます、はい、ここに見てもらったら30 years、これ30周年ってこと？そう、アクラポビッチ30周年記念マフラー。そうなんだ、はい、世界30本限定。はあ、はい、これ素材はチタンとかそういうこと？素材チタンなんですけど、この出口が前に GT3RS の時も付けさせていただいたんですけど、言ったらカーボンだと変色するんですよね、熱で。だからここだけなんかのセラミック加工されてる、はー、はい、その燃えない、燃えないというか焼けたりしないように、そうなんか特殊なそのセラミック加工されてて、でデザインもすごいこうちょっとメカニカルというかおしゃれな。でこのお客様面白いのがマフラーアクラポビッチ以外知りません。あ、そうなんだ、はい、歴代の車じゃ変えてる車は全部アクラポがついてる。そうです、はあ、今ウルスと A45 と、まあ、ちょっと最近レクサスの LX も納車されたんですけど、まあ、ウルス純正オプションのアクラポをつけさせていただいて、で現行の A45 もアクラポつけさせていただいて、でこの車カスタムするときにマフラーいつものあるんないんっていうあるんすけどめっちゃ高いですよ。300万超え。なんと300万超えのマフラー。びっくりしました。はあ、はい。でこの仕様に関しては限定なんで、そうです、世界に、はい、世界に30本で日本に2セットあります。あ、そうなんだ。はい、だからこれついてるのが日本に2台、この車ともう1台ちょっとある、はあ、あります。はあ、はい。逆に言ったらもう並行輸入とかされてない限り2台しか存在しない。そうです、世界中探しても30本しかないという、はい、そうなんです、非常に貴重なマフラー、はい、ちゃんとシリアルが入ってるんで車買えるぐらいのマフラーがついてる、はい、ちょっともうなんかよく分からなくなってきました。でももうまあそのお客様の中で、まあ、その値段とかもすごい高いのも分かるんですけど、やっぱりこうアクラポビッチへの信頼というか、うん、あそこのマフラーやったら間違いねえなっていうのがあるんで、うん、はい、なんかもう今国を挙げてなんかその運営というかやってる会社みたいで、はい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 、なんでいろんなメーカー、まあ、ウルスのオプションだったりだとか、うん、はい、あとアルピナ一部供給してたりとか。あ、そうですね、アルピナもそうですし、
ベンテーガのオプションもあります、うんうんうん、はい、あとポルシェの GT3 のマフラーが、形が忘れちゃいましたけど、まあ、純正供給してたりとか、はい、だからそのぐらいいろんな、うんうん、でなおかつパワーも確実に出る、そうですね、パワーも出て軽量化できて、ちゃんと車種代で測ってパワー出てるのって少ないかな。あとはあの独特なのぶといこうお腹にこうズンって響く、はい、あの低音はやっぱりもうこれしかないなって、はい、結構あの F8 ってもともとママうるさいんですよね。もともとママうるさくて、そのモード切り替えて走って回転数上がってバルブ開くと結構いい音するなって感じなんですけど、これすごかったです、はい、ちょっとこの後聞いてみたいと思います。はい、ぜひぜひ、はい、では続いて内装を見てみたいと思います。はい、内装はあのフルノーマルなんですけど、はい、もう徹底してカーボンマグネ、本当に真っ黒なんだね。はい、本当に真っ黒です。色をほぼ入れない、はい、もうあのステッチが、シルバーで、まあ、それに合わせてこのシートベルトもうシルバー、はい、なんか明るい色とか一切入れないんだね。一切ないです、全部モノトーンで。そうフェラーリのマークとキャリパーのゴール、うん、オレンジ色、オレンジゴールドぐらいです。逆にそこがすっごい目立つね。そうで、あのいや塗ろうかなと思ったんですけど、結構僕も個人的にこのフェラーリのセラミックブレーキの色好きなんですよね。ちょっとここは置いとこうかな。だからすごいいいアクセントになってる感じ、はい、で内装も当然カーボンパーツがほぼ全てついてる感じで、はい、ステアリングからメーターフード、エアコン吹き出し口、センターブリッジ、はい、あとサイドシル、非常にまとまりがある内装外装の車になってます、はい、じゃあ続いて世界に30本日本に2本の音を聞いてみたいと思います。じゃあ最後になりますけれども、はい、フェラーリこの本当になんか目立ったことしないでも、はい、なんかすっごいかっこよくできるなっていう。そうもうまあ、いろんなカスタムの方法があると思うんですけど、あえてこうやってもうすごいシックにまとめるのもありですし、はい、もうその色をもうちょっと入れてみるっていうのもありですし、ホイールをちょっと変わった色入れてみたい。でもやっぱりもう今これだけカスタムが多様化してきているので、もちろんワイドボディもありですし、やっぱりこうシンプルにっていうのもありなんで、はい、ベースのかっこよさがかなり効いてるかなと。そうですね、もう今はやっぱりどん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 ノーマルが、あの言い方悪いんですけど、昔みたいにちょっとあなんかなっていうデザインじゃなくなったんですよ。もうバキバキにできてて、ホイールもかっこいいの入っててってなってきたら僕らのお仕事なくなっちゃうんで。確かにもうバンパー変えるとかもないものね。ないですないです、もう今はちょっとつけておしまい。そうなんですよ、それで成立しちゃうっていう、はあ、であとはもうバンパーに安全装備とかがいっぱいついてる、何かやるとエラー、何かやるとエラーってなっちゃうんで、まあ、そうなってくるとその確かにカスタムの範囲が狭くなってくるのもあるんですけど、やっぱりそんな中でもお客様のこう好みの個性を出すってなったら、もう僕らの腕の見せ所かなとは思います。いろいろできると思います、はい、ちなみになんですけども、はい、今回のカスタム総額発表していいっていうふうに聞いてるんですけど、はいはい、おいくらほどでしょうか。今回、まあ、手数は少ないんですけど、はい、900万ぐらい車のパーセンテージで言ってもバグってます、はい、ちょっとなんか計算していって、はい、あれっておかしいな、はい、見積もりの欄は少ないんですけど、なんでこんなになるんだろうっていう、まあ、非常に高額なホイールとマフラーが入って、はい、まあ、その辺チョイス次第で。そうですね、まあ、いろいろできますし、まあ、そのマフラーに関してはやっぱり今ね、うん、いろいろ規制もありますし、でもやっぱりこちらのお客様も、まあ、こういうのやりたいです、ああいうのやりたいですって話したら、ああもうなんかもうバッチバチに負けんやつ作っとってくれたらええでって終わっちゃったんで、頑張りますって、ね、くれぐれも言わせていただきますけれども、はい、別に小川君に頼むとマフラーと逮捕入れて900万円取られるってそういう話じゃない。違います違います、今回は、はい、チョイスしたものが、はいはい、とんでもないものだったということで、そうです、はい、そんな車をご紹介させていただきました、はい、いろいろ今僕の中で一番楽しみなのはレクサス NX 現行の、うん、あれをちょっと仕上げてるんですか。あ、そうなんだ。それの完成めちゃめちゃ楽しみなんです。そんなのも動画でご紹介させていただけるかもしれません、はい、ぜひぜひ、はい、というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録もぜひよろしくお願いします、はい、最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。